ては第1位はティーテリリティーテリティティー。わかる？これはわかるでしょ。これは日暮らしの当たった時の音。これさ、自分が打ってなくてもさ、聞こえてくると、当たってんじゃんってなるでしょ。言うだってなるよね。そうっていうかさ、これパチンコじゃん。そうなんだよ。パチンコなんだけど、でもこの音聞こえてくると熱くなるじゃん。わかるよ。好きだ好きだ好きだ、君のことが好きだ、私が